わかんないわんない何事無視でお前だお前 fucking guy と逃げなさいこの手で I'll kill you fucking bitch 私ちょっとクレイジーなんてクレイジー誰のせい抗えなかったせいにしてさっさエスケープ逃れらんないらんないなんちゅうせいそれは君が一番死んでしょう逃れらんないらんないようにさその首に鎖つないでてあげねえそこの旦那私の意地を買ってくれよねえそこの旦那いや限りの夢を見せてあげるねえそこの旦那金のためなら身売りをしませねえそこの旦那哀れぬ私を抱いてくれよ